はい、こんにちは。では突然なんですが、以下の日本語を英語に直してください。彼が手伝ってくれれば私はその作業を終えることができるだろう。はい、一旦映像を止めていただいて、英語が書けたら続きをご覧ください。では英語を前に出しちゃいます。こちらです。はい、 If he helps me, I will be able to finish the task。 こんな風に If を使って書かれた方いらっしゃるかと思うんですけども、ではこちらはどうでしょうか。はい、His help will enable me to finish the task。 いわゆる無生物主語を用いた英文なんです。ということで今回のテーマはこちら、無生物主語の英文を書こう、この話をしていきたいと思います。で、そもそも何のためにやるの、書けたらどうなるのなんですが、まず英語での表現力がアップします。幅が広がります。結果、大学入試の英作文、英検等のライティングで得点力がアップし合格する、こういうことなんですね。ライティングが得意だとかなり有利に働きますから、ぜひともマスターしてほしいなと思っています。ではこちら、書き方の手順を、もともとの日本語英語を見ながらいきたいんですけども、まずどういう時にですよ、そもそもどういう時に無生物主語の英文って使いやすいんだいなんですが、はい、これは条件 if と、や理由 because since as と、これを含む英文は無生物主語の英文に直しやすいです。いいですね、条件理由です。このことを踏まえて、じゃあ実際書く時、まず最初何をするのか。はい、主語を決めます。一番最初、主語を決めるところからスタート。ではこれ、彼が手伝ってくれれば、おっと、これ条件やぞと、無生物主語いける、よし、じゃあ彼の助けを主語にして書いてみよう、 His help、 ここから始めたいんですね。では主語が決まれば次何をするのか。はい、動詞を決めます。主語を決めてから動詞を決める。では元々の日本語、はい、その作業を終えることができるだろう、このことができる、可能が含まれていることに着目したいんです。この可能、非常に使い勝手のいい動詞がございまして、それはこちら、はい、何々できる、これは O が V するのを可能にする Enable O to V、 これを使って書きたいなというふうになってほしいんです。というわけで、もともとの日本語は、彼の助けは私がその作業を終えるのを可能にするだろう、英語は His help will enable me to finish the task、 これで完成ということなんです。こういうふうに、どういう時にそもそも書きやすいのか、それからどういう手順で書けばいいのか、これを知っておくと応用が効くと思いますから、ぜひとも頭に入れておいてください。そして、イネーブル以外、他の動詞を使ったパターンというのもいろいろございますが、それはまた機会があればということで。では、練習問題で確認してみましょう。はい、皆様どうもお疲れ様でした。ありがとうございました。